第7章残された僕の友達。おはぴよ、どうもひなぴよです。それでは本日も普通な僕と普通じゃない僕の友達実況プレイ始めていきたいと思います。前回ははじめくんが鬼塚くんと新庄さんが疑われている罪を肩代わりして存在の初期化をされてしまいました。今回残された3人がどうなっていくのか、早速始めていきましょう。嘘、なんで、はじめくんが、あなたはなぜ、どうしてそんなことができるんですか？もう決まったことだ。彼が犯人だと名乗り出て、私は存在の初期化をその罰として受けることを提示し、彼はそれを受け入れた。はじめくんの自白は真実ではありません。たとえ真実ではなくても、互いがそれでいいと納得して導き出した結論だ。君は生徒会長として、存在の初期化を三橋はじめくんに行う義務がある。君が拒むというのならば、生徒会長としての責務を放棄することになるが、君がそれを拒否しても、新しい生徒会長がやってきて、それを行うだけだ。君のその肉体は、生徒会長として過ごすために、この世に用意されたものだ。生徒会長としての責務を放棄するということが何を意味するのか分かるはずだ。病み上がりで悪いが、存在の初期化を行ってもらう。数日後。異論はないね。では来たまえ、三橋くん。白羽先輩、よかった。はじめくん、あの、いいんです。お願いします、白羽先輩。はじめくん、ごめんなさい。大丈夫です。白羽先輩は何も間違ってはいません。だからこれからも笑ってください。鬼塚先輩と新庄先輩とよろしくお願いしますね。神よ、私の弱き心をどうかお許しください。数日後。ねえねえ、聞いた？生徒会長を殴って怪我させた犯人捕まったんだって。聞いた。2年生の子でしょ？もう退学して学校来てないんだってさ。海外に一人で行っちゃったらしいよ。最低。それって逃げてるんじゃん。今まで噂されてた3年生の先輩もかわいそう。なんかね、普段とっても目立たない子で、生徒会長たちと部活も一緒だったんだって。え、なんで殴ったの？そこは知らない。でもちょっと前に部活全体で結構やばい喧嘩があったらしいよ。へえ。じゃあその喧嘩で先輩たちのことを恨んでて罪をなすりつけようとしたのかもね。そこを退学してるし、そうなんじゃない？じゃあもう平気か。めでたしめでたしだね。そうだね。ああ、そういえば昨日駅前でさ、
納得いかん。理事長に申し出てくる。ちょ、待って。なぜ止める？お前は、はじめがあんな目にあって悔しくはないんか？なぜ本来罰を受けるべき俺たちがここに残されて、なぜ何も悪いことをしていないはじめが初期化されたのか？もう二度と会えないんじゃぞ。何もできないまま、全部終わった後に、無罪放免だと言われて、嬉しいも何もあるか！わかってるわよ、そんなこと。嬉しくないって、決まってるじゃない。でもわかってないのはあんたの方よ。悔しい気持ちのまま、何も考えずに理事長につかみかかってみなさいよ。三橋くんが、そうなってまで私たちに残ってほしいって思ったのに、それを他ならないあんたが、踏みにじることになるのよ。じゃあお前は、このまま、のうのうとこの学校に通えるというのか。手のひら返したように同情してくる人間どもに、何も思わんというのか。あんなに陰口を叩いていた口で、なぜ平気で俺たちにかわいそうだったと簡単に言えるんか。俺たちを退学になればいいんだと蔑んでいた口で、はじめが退学になってよかったと言える人間どもに、納得できると言うんか。そんなこと言ってない。いや言ってる。このままだんまりを決め込むようじゃ、お前ははじめを見殺しにしているのと何も変わらん。じゃあどうすればいいのよ。どうすればよかったのよ。もっと早くに退学すればよかったの。三橋くんを追い出せばよかった。人間なんかに頼らずに、魔女は魔女らしく爪弾きにされることを受け入れていればよかったの。私だって規則を破ったことは悪いと思ってる。でもそんなに悪いことだったの？人間社会に勝って誰かに助けてって、わからないことを教えてっていうことは、自分のことを本当に理解してくれる相手を探して助けてっていうことは、そんなに悪いことだったの？悪いことだったのかもしれん。最初から人間に頼らずに俺たちだけでやっていけば、はじめがあんな風になることも、俺たちがこんな思いをすることも、こんなあの時と同じような気持ちになることもなかったのかもしれん。でもそれじゃあ私たち部活にも所属できず、俺は成績の面でもダメだったのかもしれん。だが少なくともはじめは普通の生活を送ることができた。こんな人間ではない者たちとの部活や生活に巻き込まれることなく、もっと平凡で穏やかでありふれた人生を送れていたのかもしれん。もうええ、もう今日は帰る。何かをせねば腹の虫が収まらん。このままでいいはずは絶対にない。なんで罰を受けたの？なんでほっといてくれなかったのよ、三橋くん。だから嫌なのよ。人間はいつだって自分勝手で、私たちの気持ちなんか全然考えないんだから。鬼塚くん、新城さん、あなたたちに伝えたいことがあります。はじめくんと理事長と、そして
あの日の真実についてです。商店街のたい焼き屋さんの近くのベンチに来てください。お待ちしています。私はこのままでは絶対に良くないと思っています。来たぞ。ありがとうございます。勘違いはするな。俺はまだお前を許していないし、理解もする気はない。あの日何が起きたのかと、はじめのためにできることを探しに来たんじゃ。はい、それで十分です。ありがとうございます。そんな、なんちゅうか塩らしい態度取ったって。お待たせ。あ、よかった。まあ来るよな。当たり前じゃない。てか、あんた怪我もう大丈夫なの？いえ、そんなことはどうでもいいことです。優先すべきことでもありません。お二人とも来てくださってありがとうございます。まずはあの日何が起きたのか、それからお伝えします。率直に言います。私を殴ったのは理事長先生です。はぁ？嘘でしょ。私はあの日あなたたちを呼び出して、もう一度部活が行えるように、すれ違ってしまったあなたたちの心を一つにしたかった。私のことであなたたちの仲が裂かれることがないように、改めて全ての責任は私にあると謝罪をしようと思ったんです。そんなことされたって。私が愚かでした。偶然生徒会室を訪ねてきた理事長先生に、あなたたち三人を待っていると正直に答えてしまったんです。理事長はひどく怒っていました。せっかくバラバラになったのに、なぜまた戻そうとする。そう言って私に詰め寄りました。いくらなんでも理事長として関与できる範囲を超えている範疇だ。あなたにそんなことを指摘され、強制される覚えはないと私は言い切りました。そして出て行ってくださいと理事長から目をそらしたんです。その後はあまり覚えていません。ただ頭の痛みの向こうで、とっさに殴ってしまった、そんな顔をしていた理事長を最後に見ました。あいつは自分の起こした事件で俺たちを苦しめて、はじめを、俺たちをかばったはじめの存在を消したって言うんか。なぜはじめに教えんかったんじゃ。理事長が犯人だと知っとったら、はじめはあんな選択をせんかったはずじゃ。お前が、お前もはじめを殺したようなもんじゃ。鬼塚。ああ、あんた生徒会長って代々天使がやんなきゃいけないの知ってる？それがどうした？天使が生徒会長をやんなきゃいけないのは、存在の初期化、命の動きを管理できるから。じゃあ理事長に逆らって生徒会長失格になった場合、どうなると思う？生徒会長が務まらない天使は、この世界で生きていくための肉体を没収される。つまりは死ぬ。存在がなくなるの。
いくら白羽のことをよく思わないとはいえ、三橋くんのために死ねとは、私は言えない。そして白羽が消えたくない、死にたくないって思う気持ちを、私は責めることなんかできない。あんたが白羽を恨む気持ちもわかるけど、何も知らないまま責めるのは良くないことだと思う。いえ、私の事情と鬼塚くんの感情は関係ありません。私は自分の消滅が怖くて理事長に逆らえなかった。はじめくんを、大切な人を、この手でいなかったことにしてしまったんです。あんなに優しくしてくれたのに。私は、自分とはじめくんを天秤にかけて、消えたくない、死にたくないって、はじめくんを裏切ったんです。私は、初めて後悔をしました。消えていくはじめくんの最後の笑顔が、頭から離れないんです。どうして、なんで私は、あの時理事長に逆らってまで、自分の存在を犠牲にしてまで、はじめくんの味方でいられなかったのか。ずっと悔やんで、自分を許せなくて。もういいわ。全部過ぎてしまったことで、何もできなかった私たちも、自分の命を惜しんだあんたも、誰にも責めることなんてできない。こんなこと言いたくないけど、三橋くんは私たちがこんな風になることを望んでいないはずじゃないかしら。あのちょっとおどおどして引っ込み思案で、何にもできないが口癖だったあの子が、自分のすべてを捨ててまで私たちを残してくれたの。まだこの世界にいてほしいって、人間が住む世界にいてほしいって、三橋くんは思ったんじゃないかしら。その意味を、私はもう間違えない。人間は嫌い、絶対に。でも、命を懸けてまで私を守ろうとしてくれた大切な人の思いを、私はもう、絶対に間違えたりはしない。鬼塚に白羽を許せとは絶対に言わない。でも、三橋くんが鬼塚をどんな風に思っていたのか、それだけは忘れちゃダメ。ああ、はじめのことを俺は忘れん。絶対にじゃ。俺は、賢くないから何でもすぐになんてできるはずがない。だから、少しずつ、のろまに見えるかもしれんが、変わっていく。それが今の俺に、鬼塚勇にできる、はじめへの恩返しじゃ。もし、大きな代償を払って、はじめくんが戻ってくるとしたら、お二人は、どうしますか？